皆さんこんばんは。レトロゲーム大好き、はるまりことはるきまりです。さあ、本日もこちらスナッチャー続きをやっていこうと思います。さあ、どこに行くんだっけ？なんかさ、あれですよね。ちょっとごめんなさい。二日ぐらい空いてあって、ちょっと曲吹っ飛んでるんですけど、確か前回その、死んじゃった、ジャンジャックの、情報を提供してくれていたであろう人ですね。ナポレオンだ。ナポレオンと、コンタクトを取ることができて、そいつと会おうっていう話をしてたんだよね。アギリアン、操作の方はどう？ということで、うん。あ、そういえばそろそろ奥さんにちょっと会いたいなぁ。ここででも奥さんに電話するのはちょっと、いまいちだよね。なので、車に乗りましょう。で、あ、ここ、アルタミラ前で待ち合わせをしてたので、アルタミラ前に行きましょう。すごいね、なんか持つところが、筋肉マンのちっちゃい、マイクラとかに出てきそうじゃない？こう持つところ。はい。アルタミラ前に着きました。で、車を降りましょう。うわぁ、ここがアルタミラ前か。ちょっとパチンコとこ。わざとでしょ、あれ。ねえ。わざとだ。あら、絶対わざとだ。106とかがあるから、アルタ前、風なのかなと思ったけど、渋谷と新宿がミックスみたいな。感じなのかな？あれ？クリスマスなの？今。ねえ、ここは恋人たちの待ち合わせで、有名なところですと。ナポレオンは来ているか？待たせられるのは女だけにしたいが。いや、そうなのよ。それで思い出したんだけどさ、私、嫁に電話したいのよ。いつもこんな感じなんだな。ここら辺あんま変わんないのかな？会話の内容とか。記憶は時間が、まだ戻ってないってことか。みんなスナッチャーを信じてないんだ。でも結構、こちらは今大変なことになってるよ。夫婦の生活に記憶は大切なのよ。夫婦の生活は耐えられないわ。なかなか一緒に住んでくれないね。おお、人の疑念が奴らを生み出している。なるほどね。なんか難しい話してるな。デートに誘うよ。じゃあ食事に行きましょう。ジェミお願いだ。ああ、行ってくれない。全然行ってくれないじゃん。もっとご飯、もっと、ダメだな。もっと親睦度を高めないといけないんだな。何かあるかな？写真。ギブスの写真。見せたところでね。何かあるかな？日焼け止め。特にないか。何か面白い発見があるかなと思ったんだけど。何もなさそうですね。じゃあゲーセンとかに誘って、どう？すごい景品ももらえるよ、だから行こうよみたいなすごい圧だったな。ネオポートピンホテルのラウンジで夜景でも見ながらお酒でも飲まないか。いいな。お酒は飲めないけど夜景を見ながらのデートは嬉しいですね。めちゃくちゃデート必死に誘ってますから今。これ全部さ、一回全部一周したらいいとかじゃないのかな。じゃあ業務に戻りましょう。で、一応なんか全体的に、ネオン。様々な言語のネオンサインがあります。ネオンサインの展示場みたいです。ネオンがうるさすぎて星が見えんな。ほんとだね。ね、いろんな広告がある。注意してみると面白い。
トランサーって書いてあるね、今は。Anything you want。 あっ、691170691170。 あ、面白い、ほんとだね、いろいろあるな。ディノランド行きたいすごい凝ってるね、めちゃくちゃ面白いね、これ。君の夢をしっかりバックアップ、コナミ301234301234、電話する。ちょっと待って、301234ね、30の、これコナミさんにかかるのかな。ドキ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 、あれ、うわ、こんにちは、コナミの早坂です。スナッチャーを、おー、すごいすごいすごい、スナッチャーをお買い上げいただきましてありがとうございました。早坂感謝し、感激しています。このスナッチャー、私にとってはすっごく思い出深い作品になっちゃったんです。テレビ出演したり、パイロットディスクでは出演までしちゃったりして。あ、そうそう、みんなパイロットディスク買ってくれたかな。もし買ってくれてたら早坂もっと感激。まあそれはさておき、どうぞスナッチャーの世界を思いっきり楽しんでくださいね。皆様からのお便りをお待ちしています。それじゃあ、バイ。すごーい。めちゃくちゃすごい。楽しい。楽しかったー。こういうなんか、遊びアイテムっていうかさ、そういうのがいっぱいあるの超楽しいね。感動しちゃった今。あとは、ショーウィンドウ。ほとんどがホログラムディスプレイですね。あ、ランジェリーの陳列です。どこだ桃引きはこの時代でもあるんだね。そんなもんかな。じゃあちょっとナポレオン探そっか。あ、電話の男が近づいてきました。あの男でしょうか。この男でしょうね。あんたが新しいジャンカーか。お前がナポレオンか。要件は手短に頼むぜ。こんなところをスナッチャーに使ったら、ね、今度は俺が消される。そうなんだ。スナッチャーは結構見張ってるってことなのかな。あ、はい、じゃあ持ち物を見せましょう。はい、ちゃんとした本物ですよと。しかしそのポンコツ目立って仕方ないぜ。え、どういうこと。向かう、ん、どういうこと、どういうこと、私がってこと調べちゃダメなの。じゃあ話そっか。俺は今度新しく入ったギリアンシードだ。ほう、また一人死に急ぐやつが増えたか。そう、ギブスがね、スナッチャーにやられたんだが何か知らんか。ギブスの旦那がやられた、スナッチャーに狙われてるとか言っていたか。となると俺も危ないな。あ、そうなんだ。いや、全然話してくんないな。え、あ、聞くにすればいいのか。はいはい。なんで、俺がなぜナポレオンと呼ばれているかいずれ話してやろう。それはあんまね、興味ないんだよね。こっちこっち。最近のギブスについて何か、気づいた点はないか。そうね。最近あまりでお声がかからなかった。あ、そうなんだ。ちょっと前まで結構呼ばれてたのかな。ギブさんがやられる前に、どこかでクジラ料理を食べていたんだが。そうそうそう。足取りを追ってこんたんだな。そう。そうなんですよ。クジラ料理が食べれるお店知りません？ああ、捕鯨禁止法とやらができてから、誰もクジラには手を出さなくなった。ああ、知らないこともないが、もらうものをもらわないと。まあ、情報屋だもんね。な、え、どうすればいいの？なんか渡せばいい？え、しょうがないな。しょうがないな。じゃあ教えて、クジラ料理の話。ネオ神戸シティで唯一クジラ料理を食べれるお店があると。アウターヘブン。アウターヘブン。とかいうコスプレパブ。え、
コスプレパブでクジラ出してんの。あそこなら確かクジラを出していたかな。ありがとう。じゃあちょっとそこに行けばいいのかな。うん。それ以外はないかな、聞けること。あ、わかるわ。その手の業界では有名な店。一種の仮想パブでコスプレタイムに行くと、客の方もメイクしていないと入れない。へぇー。じゃあ、こっちもコスプレして入らないといけないんだ。なるほど、面白いね。そういうこともあって、結構各界のVIPが来ているらしい。なんでそのとこに行ったんだろうね。あそこに入るのは、ジョイディビジョン製のマスク。ジョイディビジョン製？いっぱい聞けんな。ちょっと待って、店の場所聞いてない。え？許可しなしで買い物ができる闇市。あ、なんか言ってたな。行ってみれば手がかりがあるかも。なんか言ってたな。闇市ね。全然くれないじゃん。もう、持ち金あんまないんだから。ありがとう。そしたら、マウターヘブンの場所ね。HS 地区の17番街。うん。これで全部聞いたかな？とりあえず闇市。うん。この、え？なるほど。この辺りを見回すと J ディビジョンがあるんだ。じゃあもういいかな。J ディビジョンね。探そう。調べる。J ディビジョン。どこだろう。あそこの小島商店じゃないし。J5 if you want new plan 違うね。どこだ。そうだよね、ナポレオンが言っていた JoyDivision の広告もあるんじゃないですか。どこだろう。あったわ。普通にあったわ。691170。 OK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  691170691170、電話しよう。電話じゃないのか。あれは住所か。電話じゃなさそうだけどね。ちょっと電話してみよう。691170。電話番号なのかな？電話番号だったわ。音楽かっこいい。ありがとうございます。何でも揃うんで。ジョイディビジョンでございます。はい、音声信号だけだね。店のこと、私どものジョイディビジョンでは、身分証明もいらず何でも揃う世界一安いをモットーに素晴らしい、サービスをしております。従来のブラックマーケットとしての暗いイメージはありません。場所はどこですか。三宮ケーク5番街。オッケー。三宮ケーク5番街。面白かった。なるほどね。それがもういいかな。全部調べたよね。じゃあ、闇市に行く？すごい。そうだね。まずは、J ディビジョンで、マスクを買ってからアウターヘブンに行かなきゃいけないんだもんね。なんで、まずは、仮装用の、コスプレ用のマスクを買いに、闇市へ行きましょう。めちゃくちゃ面白いな。早坂さん。好みの早坂さん。楽しんでますよ、スナッチャー。はい。ということで、降りましょう。ここね。あ、あのマーク。なるほどね。店というよりは村ですね。
これは一体全部ジョイディビジョン。ちょっと調べたいね。よろず、ロンド、橋本ね。はい。金さえ出せば何でも買えると。花見マークに似てますね。似てますよね。気のせいですかね。おもろ。なるほどね。ここら辺は、匂い、いい匂いだ。うわっ！お腹空いてきちゃった。ケボ。こんな感じかな？じゃあ、移動して、店内に入ってみよっか。え？何？こんなんなってんだ。マスクあるじゃん、マスクあるじゃん。いらっしゃい。あ、ナポレオンじゃないこれ。違う？ナポレオンに見えんだけどな。店内。店内は商品でごった返しています。何が何だか、ゴミと商品の区別もつきません。ねえ、店員ナポレオンだよね、絶対。まあ、いっか、調べるのはやめる。あたりの客は怪しい。プレミアムのついた高価格品もあるけど安い。聞いてみる。あとで写真見せてみる。アウターヘブンは今好評判のコスプレパブ。うちの自慢のこのフルフェイスマスクもアウターヘブンと独占契約。そんなのあるんだね。かな、これをゲットしないといけないってことですね。なんだっけな、写真見せようと思ったんだ。これ知ってるこの人。本当？そう。いやそれだけ。なんだ、せっかく写真見せたのにあんま意味ないな。じゃあ、買い物しよう。まだ買えないよ。びっくりした今。女も買えんの？女も買えるんだ。行きたいんだけどさ、フルフェイス、マスクを買いたいんですが、どうやったら買えるんだ？これか。これで買えるかな。ちょっと女と優しく買えないのよ、さっきから。見てください、モアイダダダのレプリカマスクがありますよ。わー、モアイにしよっかな。あ、もうそれしか残ってないな。買えるぜ。モアイにしとく。コナミさんなんでね、モアイがいいでしょ。やったー、やったー。ちょっとやっぱこれ教えてくれない？ギブスンについてはやっぱり教えてくれないのね。もう一回見せてみる？写真しつこいけど。マスク見せちゃおう。じゃなくて、買ったものをウキウキで見せてる場合じゃなくて。あ、来た。あ、この人かい？よく来る人さ。やっぱりそうなんだ。そうそう、この間も日焼け止めを一つ。あ、日焼け止めってさ、これじゃなかったですか？この真冬によく売れてる。あ、スナッチャーが買ってくんだ。
この間なんか中国人の医者が来て在庫全部買っていった。怪しいね。中国人の医者？ひげを生やした。え、さっきのやつじゃないの？違う？ひげを生やした。あれ？ナポレオンひげ生えてたかもね。全然覚えてないな、ナポレオンの顔。ユダヤ系の男と一緒に全部買っていった。段ボールに一箱分。あれ？だって嫁が会ってる医者ってどんな人だったっけ？商売でもする。そうかもしれない。あー、あとなんか見せられるものあるかな。ディスクとかかな。そうでもないね。そんなもんかな。誰か張り込んでいたみたいだった。この人も日焼け止めのことをしつこく聞いてきた。なるほど。あれは？あのさ、コマは？これ。これ、あ、別に何もないんかい。それぐらいか。結構教えてくれるな、この人。じゃあそれもう結構聞いた感じかな。ん？うん。じゃあもういっかな。ここら辺買ったらどうなるのかやりたいのよ私。金では買えないんだよね、優しさはね。女は？ああ、買えないんですね。承知。悲しい。